はい、皆さんどうもこちらデシイチでございます。今ですね、 SNS やブログなどでね、マリオットのチタンも取った方がいいんじゃないか、マリオットのアンバサダー取った方がいいんじゃないか、結構そういう部分もありますけど、本当はどうなんでしょうか。今回のビデオではですね、マリオットのチタン以上なぜ塾長をお勧めしないのかについて徹底的にお話ししましたので、ぜひ前回のビデオと合わせて今回のビデオチェックしていただけたらなと思っております。それではどうぞ。2週ぐらいちょっと遅れてる状況で、みんなアメリカの方はこうだからなるだろうって言うけど、なんないなんない、ずっとなんないから、進化の過程でなっていくので、はい、進化の過程って何なんですかっていうと、まあ塾長がよく言うね、人類が電話を開発して、はい、昔の黒電話から iPhone にはいきなり絶対に飛ばないので、はい、黒電話があって、途中であの移動式電話があって、でっかい携帯電話があって、車の電話があって、はい、それで順番を追ってやっていくもんだから、はい、この部分も同じで、突然アメリカで出たからって出るわけじゃないのね、はい、これは人間のマインドの進化なので、日本がね開発してるいろんなもの、例えば車だとかなんだとかっていうのは、もう何十年も前にアメリカだとかヨーロッパではもうすごい最先端の産業になってたわけだよね、うん、で日本がそれをもらったっていう、それだけのことなので、そういう何十年も遅れたサイクルで、まあ回るわけだよね。そうすると今後は日本が持ってる車がもうみんなが分かるように、中国と韓国に取られる、もう取られちゃってるけど、それって進化の過程なんだよね。だから日本も今これから次のステップに行くわけだけど、同じようにこのカードも進化の過程ということで、突然はやってこない。次はプラチナになれば、みんなねこうやって実は5泊のスイートアップグレードポイントがもらえるんだけど、デシイチはスイートアップグレードもらってるの？もらってない？プラチナもらってる？プラチナどっち？もらってないですね、僕は。そうなんだ。スイートアップグレード5泊分もらえるの知ってるよね？あ、知ってます。はい、僕の場合はもう全部達成するから、はい、ハヤットなんかさ120とかいっちゃってるもん。どうしていいのか分からない。もう、ね、120泊とかいっちゃって、スイートアップグレードって10泊ごとにもらえるんですよ。使えないんですよ、使いたくても。そういう状況がやってきてる、はい、マリオットいいんだけど、今プラチナを安売りしすぎてるから、どうしても、まあ前も言ったと思うんだけど、朝食会場がめっちゃ混む、無料だから、はい、まあ狙いではあるんだろうけど、ちょっと売りすぎだよね。プラチナを餌になんとかして入れようという感じだから、チタンとかってあるんだけどあまり関係なくて、はい、まあ、その上のアンバサダーコンセルジュが今閉まってるもんね。あ、そうなんですか。コロナで、うん、だから意味ないんだよね、はい、うん、24とかあるんだけど、はい、24は他社でも別に普通にホテルので受け付けてくれるので、24っていうのは24時間ホテル行っていいよと、何時にチェックインしてもいいよっていうやつなんだけど、うん、まあほぼできないんだよね、はい、マリオット、うん、行くと何ですかと、朝の6時とかに、え、なんでチェックインするのみたいな、うん、お前は24って24歳かみたいな。それでもう終わりなんですよね、はい、そういう辛い思いをするので、一番上に行きたいと思ってる人に対してひどい言い方なんだけど、その人がそのホテルで超常連であれば大丈夫なんだけど、常連でなければ非常に怖い、24できるからと思って行ったら泊まれない、うん、で簡単に話してればホテル側としてみれば当たり前なんだよね。なんでかって前日フルブッキングになりましたと、はい、部屋が1個も空いてませんと、はい、次の日にまあアンバサダーの人が来ますと、朝の6時に来て24使いたいですと、いや、はい、いっぱいですと、それしかないんだよね、はい、言ってることは分かるの、ホテル側のね。アンバサダーって言ったらそのぐらいだからね、強みはね。あとカード関係の話だよね、ごめんね悪口言っちゃったんだけど。カードに関しては今言ったような感じ、25泊自動でプラチナがつく、はい、スイートアップの話。そうですね、塾長もらってます、もちろん5泊、はい、使ったことないです。あ、そうなんですか。あ、うん、一生懸命使おうとするんだけど使えないっていうことは、そのスイートアップを使うために泊まらなきゃいけないみたいな、ホテルを探してやらなきゃいけないっていう、普通のアップグレードと変わんないんじゃないのっていう感じ。ただ前もって泊まる人がウェイジングリストをかけるシステムなんで、一泊だけ使ってもいいけど、他社さんみたいに1週間とかもらいたいよね。一泊だけって言うとやっぱちょっときつかったりして使えないこともあるんだけど、実際には世界的に言うと計算されてるんだけど、世界的にマリオットの場合は日本円で70万ぐらいの価値プラチナを持つと言われてるから、はい、うん、価値的にはあるはずなんだけど、使い勝手だけが非常に良くないっていうことで、使い勝手の話もね今後していこうかなと。これからはどうやってうまく使うかという、文句ばっかり言ってもしょうがないから、はい、そういう方法があるので、そういうのもね、はい、みんなに今後伝えていこうかなというふうに思ってます。先ほどちょっと塾長が進化のお話をされていて、見てくださっている方の中にはいつ日本にもそのカードが来るのかなって気になっている人もいるんですけども、うん、ここ変な話、あの数ヶ月の間に来たりとかそういう話じゃないってことですよね。全然ないね。なんでかっていうと、こっちの方ではいろんな僕が言ってる今ことを経験してるわけよ、はい、マリオットの使い勝手だとかクレジットカードの使い勝手だとか、そういうの分かってた上で言うわけじゃん、はい、日本っていうのはまだ分かってないのよ、経験してないから、ね、これから経験してって、みんないろんないいとこ悪いとこ見えてくるわけじゃん。
じゃん。そうすると大会者が増えるわけじゃん。そうするとそこで初めて対策をするという、それに数年かかるんだよね。先をまあ見てることは見てるんだけど、今の日本の状態でまあ楽しむとしたら、これも非常に厳しいね。いろんな言い方するんだけど、プラチナ取って OK ってそんな感じかな。だからプラチナさえ取っとけばとりあえずマリオットはいいという、そういう風な考え方した方がいいね、はい、その上を狙っていくというのはあまり考えなくていいかもしれない、うん、思ってる人はいると思うんだけど、はい、じゃあ何が変わるかというと変わんないよ ね。だからみんなプラチナを持つために一生懸命やった方がいいかもしれない、うん、そういう感覚があるね。このカードをまあ持つことによって、まあ、プラチナが自動的にもらえるのでいいという感じはするんだけど、まあ、僕みたいに泊まる人にとってみれば、はい、あまり変わらなくて、はい、それだったらちゃんとプラチナになって、さっきのスイートアップの5泊分、はい、うん、それはもらった方がいいかなっていう感じはしますね。なんでかっていうと、最初から宿泊がもらえるから15とか25とか15とか、はい、いろんな方法でもらえたりするので、カードの組み合わせだけでプラチナの50泊っていうのがいっちゃう、そういう感じ、止まんなくてもそういう感じにしてきたよね、うん、そうですよね。まあ、そんな感じかな。わかりました。先ほど塾長からお話ありましたけど、うん、塾長のカードを持った後のマリオットの泊まり方というか、まあ、実際にどういうことをやられているのかっていうのはですね、これ皆さんのまたいいねが多かったら、あの続きを公開という恒例のやり方で皆さんにお届けしていけたらなというふうに思うんですけども、最近塾長300とかいいねが普通になってきてしまったので、今度はどの程度だったらお話しくださいますかね。500いったら使い方の裏技とか、隠れたマリオットの良さとか、まあ、そういうのはあるかもしれないね。わかりました。ということで皆さん、うん、500いったらまたの続きが聞けると思いますので、ぜひね、いいねだけだったらすぐにできると思いますので、皆さんいいねポチッと、押していただけたらなというふうに思います。でまたガチンコマイル塾の YouTube のまだチャンネル登録されてない方はですね、しておいていただけると随時こういった最新のビデオの聞き逃しがないと思いますので、ぜひご協力の方よろしくお願いいたします。塾長、そんなわけで今回も貴重なお話本当にありがとうございます。はい、ありがとうございました。ガチンコマイル塾